おや、アラウネ様、どうされたので？ああ、陛下の氷結ですか。陛下は実に広く人望をお持ちなお方だ。自身の国や家族と他国の王女の命、どちらが大切かを各国の王に問うたのですよ。もうおとなしくしていなさい、小娘さん。エリカ様！どうして？来たか、選ばれし者。兵よ、選ばれし者よ。なぜ貴様を泳がせたか分かるか。すべてはこのためだ。とくと見るがよい。狩ればいいんだな。分かったよ。まだやるよ。氷を見て尽くせ。全体弱点をつかせてもらう。ビームだ。レンズだ。すまん。相手の動きをよく観察しましょう。おお。一丁やるか。全体撃ち。レッツーだー。どうすなら今かも。交代だね。こいつは行くぜ。お任せします。お前たちを調べさせてもらうぞ。今だ。任せたぞ。見てつく。二連続や。かの者に命を与えたまえ。すまん。どうしようかな。狩り尽くす。私だって。風量覚悟はいい。よろしくね。ライフスティールだが、あなたの心を乱します。全体撃ち。と、さよならだよ。毎度ありがとうございました。私の出番だな。狩ればいいんだな。まだやるよ。やってくれる。
てくれる。全体撃ち。宣伝中だ。守ってやんよ。お任せします。調査の邪魔だ。すべて借り尽くす。わかったよ。全体撃ち。宣伝中だ。まだ力に慣れてる。すまん。炎よ、燃えろ。はあはあ、覚悟はいい。世紀の大発見は夢を叶えるんだ。よろしくね。ライフスティールだが、重要なのはここからだ。ライフスティールだが、あとはみじん切り。任せたぞ。他の者の熱を奪え。交代だね。守ってやんよ。ありがとうございます。さてと、ライフスティールだが、みじん切り終わりだ。一丁上がりだ。始めましょう。守ってやんよ。どうしたものかな。行くぞ。かーっ、命を与えたまえ。キャー、そういうことなら、クリャー、イカズチよ、他の者に落ちよ。ドッカーン。どうしようかな。心正しく歩め。たとえ何者が道を阻もうとも、心は悪しき者よ。我が怒りの炎をもって、汝は
主を知るだろう。姉さん！守るべきものは受け継がれる。選ばれし者よ。貴様が選んだ道の末路だ。選ばれし者は行方をくらませたようです。よい。あれほどの絶望を見せてやったのだ。疎ましき聖火神の指輪、それを奪うには主の心を闇に落とすこと。なんと初めからそのお考えで。選ばれし者を逃がし、王女との関係を築かせ、恐ろしいお方だ。聖火神が落ちるのもと時期に世へ下る。この国は終わってしまった。誰かここから救い出してくれ。光が見えない。光が荒梅様、これを。リボン。エリカ様と王妃様のお形見です。ブラント、お願いがあります。聞いてくれますか。何なりと。姉さん、エドラスは変わった。この国を救ってみせる。必ず。私は祖国の平和を願っているだけです、陛下。私も戦おう。エドラスを守るため、エドラスの者と戦う。皮肉だな。ずっと心強かった。ありがとう。もはや私には剣を取るしか道はありません。これ以上無駄な血を流させないで。お父様、どうかエドラスのために。
ご無事で何よりです。あなた様まで失っては我々は。あなたも悲しんでくれていたのですか。姉は母のように気高く優しい人でした。自らよりも民を思っていました。命を落としてエドラスを守ろうと。私が姉に代わりこの国を救います。姉が守りたかったものをもう一度立ち上がりましょう。共に戦っていただけますか。ありがとうございます。私は城に戻ります。準備が整ったら訪ねてください。お待ちしています。